どうもゆうりです。えーっと今日はまた弾丸キャンプに来ましたね。今日つか今梅雨なんでめっちゃ雨ばっかりなんですけど、今日仕事の時に天気予報見たらなんか今日の夜から明日の昼にかけて晴れるみたいなんで、急遽仕事終わってからバタバタと道具積んで近所の山にまたキャンプに来ました。なかなかそのまま物を連れてきたんで、ランタンに灯油が入ってなかったという一番搾り。いただきます。うまい。まるで別人のプロポーション、ああ水際のエンゼルス、君は初めて僕の目に見せたその素肌、そのセクシー超高層ビル走るハイウェイ、ああ銀色のプールざわめく街を切るように君は飛び魚になった。ドラマティックにセイランミステリアスに存在、こんなに一緒にいたのにナイティナイシー恋をした、君に夢中普通の女と思っていたけどな、人違い、そうじゃないよ、いきなり恋してしまったよ、夏の日の君に。この湯ちゃんと炊けたかな。オープン。おー、いい感じじゃない。バッチリだね。いただきまーす。おー、うまっ。久しぶりに食うけどうまいな。久しぶりに食うけどうまいあの地平線輝くのはどこかに君を隠しているから、たくさんの日が懐かしいのはあのどれか一つに君
わめく灯火地球は回る君を乗せていつかきっと出会う僕らを乗せて今日のメインじゃんピザピコグリルで焼いていきたいと思います。見えるかな。このダイソーで買った足つきの網、これにピザを乗せて焼きます。いい感じに焼けたんで、次はピコグリルの下に置いて上を焼きたいと思います。ここにこういう感じでかな。そうそう、じゃん。おお、そういう感じ。じゃじゃーん。いただきます。うん、焼けてる。うん、ピコグリルは便利だね。おー、ジャパン。暑かんですね今日。もしも明日が晴れるならば愛する人よあの場所でもしも明日が雨ならば愛する人よそばにいて愛する人よそばにいてしも明日が晴れならば愛する人よ
忍び歩いていたからもう一度生まれ変わったあなたの名を呼んであげたい夕暮れに死んだとて必ず明日が来るんだともう一度生まれ変わったら諦めないで待ち続けたい私の胸の中へ帰っておいで気高いあなたの勇気を抱きしめたい爽やかな海に咲いた白い花たちが私の体に折り重なるクローズアイズ瞳を閉じればあなたが私に微笑みかけるよクローズアイズ瞳を閉じれば希望へ駆け上るあなたが永遠に生きている今0時0時暑かなくなったしなんか飲み足りないような気もするけどチューハイ飲むのもあれだし寝ます。おやすみなさい。おはようございます。いやーめっちゃガスだね。昼くらいまでてか今6時58分ですね。よく寝ましたけどちょっと幕濡れてるんで乾かしてから帰りたいと思います。早く梅雨明けないかなまあここはここでいいとこですけどさすがにちょっと違うキャンプ場にも行きたくなってきましたね。また次回よかったら高評価コメントチャンネル登録の方お願いします。では。